織田信長は歴史人物の中でも最も人気が高く、天下富舞という旗印のもと、天下統一に向けて戦国時代を駆け抜けた。その歌舞伎ぶりが多くの人を魅了してやりません。後年260年も続く太平の世をもたらした江戸幕府の基盤を作ったのは信長だったのかもしれません。その信長の目指していたものは、武家、公家、寺家といったものを超越した政権国家の創設にありました。それは天皇家とて例外にはしませんでした。そして日本の門戸を広く外国に開こうとしていました。ただこの先進すぎる考えが本能寺の変という結末につながってしまいます。本能寺の変は天正10年6月2日未明、丹波亀山城主明智光秀がその主近江安土城主織田信長を京都二条四条西東院本能寺に襲撃。即日信長の嫡男信忠をまた二条の御所に襲撃した事件です。新潮後期に記される戦いの状況は次の通りです。光秀の軍は時の声を上げ、また鉄砲を通べ打ちに放つと同時に築地を乗り越え軌道を破って構えの地に乱入した。信長も御将たちも下々の者らが喧嘩を始めたぐらいに思っていたが、やがて時の声や鉄砲の響きを聞くに及んで、信長は、これは無法か、誰の企てだ、こうせられた。それに対して森山丸は、明智の者と見ましたと答えたところ、ぜひに及ばずと言って直ちに御殿に入った。信長は初めは弓を持ち、二度三度それを射たが、滅亡の時が来たと言え弓の鶴が切れてしまった。その後は槍を取って戦ったものの、肘に槍傷を受けたから退いた。この時まで傍らに付き添っていた女房たちも、女は苦しからず急ぎまかり入れると仰せになって追い出された。口を引き立てて腹を切られた。